皆様こんにちは、スピリチュアル&ライフコーチングカウンセラーのエミリーです。今日もよろしくお願いいたします。今日の YouTube 配信はね、皆さんと一緒に瞑想をねしていこうかなと思っておりますので、よろしければね最後までお付き合いくださいませ。瞑想の時間はね10分ぐらいかな、そんなに長い瞑想はしないので、お時間のある方はねぜひお付き合いください。よろしくお願いいたします。また最後にね、龍神様からのカラーとねメッセージをお伝えさせていただきます。瞑想もねいろんな瞑想がありますが、今日皆さんとね一緒にやっていこうと思っている瞑想はマインドフルネスっていう瞑想法になります。最近ね巷でよくね小耳に挟むような瞑想だと思うので、聞かれたことがねある方もたくさんいらっしゃるのかなと思います。私の方でね従来、瞑想を皆さんとしてきたのは結構こう呼吸、深呼吸をしながらっていうことでしてきたんですけども、マインドフルネスっていうのはね、今の自分の状態に意識をこう向けて心をね整えるっていう瞑想法になります。今のねこの瞬間の自分と向き合う、ありがままのね自分を受け入れるっていうこと、過去とかね未来とかそういうところにとらわれないでね、今を大事に生きるっていうことをメインにした瞑想法になるんですよね。そのねいろんなことをね考えているとやっぱりこう慢性的なストレスに私たち陥ってしまうんですよね。ストレスっていうことはねやっぱりこうなんですかね、ネガティブだしマイナスエネルギーをね引き寄せてしまうっていう結果になります。そういったところを払拭していくためにマインドフルネスっていう、自分のね今のこの状況を把握して自分を認める、自分の今の何ですかねありのままの自分を受け入れるっていうことを瞑想を通してするものになります。瞑想っていうと昔はねこうスピリチュアルなイメージがねあってたことが多いかなと思います。皆さんもそういうふうに思われている方もいらっしゃるかなと思うんですけれども、今はねこう心身の健康をね保てるっていうところでは注目を集めているような健康法の一つが瞑想になるんですよね。これはね科学的にも証明がされていますので、ぜひねよろしければ今からマインドフルネスのね、瞑想を皆さんと一緒にしていきたいと思いますので、よろしければお付き合いください。ではね始めていきたいと思いますけれども、特に何かね用意するものも何もないです。楽な姿勢をとっていただくで座ってねもういいですから、自分が楽でいられるような格好で構えてください。クリスタルボールをね交えながら瞑想を皆さんとしていきたいと思います。それではね始めていきますよ。体勢でも大丈夫です。体が楽な体勢で座りましょう。背筋を伸ばして体の力は抜いてください。そして目も軽く閉じましょう。それでは呼吸を整えていきましょう。深い深呼吸をする必要はありません。意識した呼吸をする必要もありません。いつも通り吸って吐いての繰り返しをただ感じてみてください。ご自分のペースで吸って吐いての繰り返しをしていきましょう。
吸を続けていくと、いろいろな雑念が湧いてくると思います。あ、あれやるの忘れてた。まだまだこれから忙しい。など。こんな風景が頭をよぎりませんか？そんなことを考え始めたときは、呼吸に意識を戻すようにしてみましょう。吸って、吐いて、その繰り返しをしてみてください。もしそのような感情が出てきても自分を責める必要はありません。私はこんなことを考えていたんだ。と客観的に自分の心と向き合って、それを受け入れるようにしてみましょう。そしてまた呼吸に意識を戻していきましょう。ご自分のペースで吸って吐いての呼吸を繰り返していきましょうね。呼吸が整い始めてきましたね。それでは次は体全体にも意識を向けていきましょう。自分の体に流れている血液に意識を向けて、そしてその血液が体中を巡回している。そんなイメージをしてみましょう。そして呼吸と合わせてイメージを感じてみてください。吐いての呼吸を続けながら感じていきましょうね。そして今度は自分の今いる空間へと意識を広げていきましょう。あなたの周りで聞こえてくる音や感じる温度、空気の流れなど、感じ取れることはすべて感じるようにしてみましょう。今いる空間へ意識の幅を広げることで、今までずっとつきまとっていたものが感じなくなり、そして消えていくのを感じながら呼吸を続けていきましょう。
それではゆっくりと目を開けてください。ご自分のペースで戻ってきてくださいね。いかがでしたでしょうか。こちらがね、マインドフルネスの瞑想法になります。自分の内側に向き合いましたでしょうか。皆さん、自分の雑念とね、向き合ってそれを受け入れることができましたか。そんなね、瞑想の仕方をしてみるのもいいかなと思いますので、ぜひね、また皆さんね、ストレスを感じている方にはね、このマインドフルネス瞑想はとても効果的です。なので、気に入った方はまた皆さんでもやってみてください。時間はね、ご自分でね、お時間の方は調整していただいて、1時間とかやる必要ないので、長くても10分やれば十分かなと思いますよ。おすすめのね、やるタイミングっていうのは、やっぱり日中はね、ガタガタ皆さんね、いろいろ動いているので、朝起きた時とかね、寝る前、少し自分の気持ちとか時間に余裕がある時、朝は忙しいかもしれないけど、少しね、早めに起きるとかして瞑想をされるといいかなと思います。1回とか2回でね、効果がやっぱり感じないという方もいらっしゃると思うんですけども、継続は力なりです。ぜひね、続けてね、このマインドフルネスのね、瞑想をされることをお勧めいたします。ストレスの軽減には効果絶大なので、ぜひぜひやってみてください。はい、ということで今日はね、リラックスの方法として、ストレスの軽減、マインドフルネスの瞑想を皆さんと一緒にお届けをさせていただきました。よかったらね、皆さん継続してやられてみてください。はい、ということで今日の龍様です。じゃーん、今日の龍様は白白龍さんと一緒にお届けをさせていただきました。やっぱりね、マインドフルネスの瞑想をお届けしているのもあって、落ち着いてリラックスして、物事を寛容にね、大きな器で見てねっていうのがメッセージです。なので、ストレスでイライラとかね、している方はぜひこのマインドフルネスの瞑想をしていただいて、物事をね、大きな器でいろいろ構えたり見るっていうことをするのがいいんじゃないかなと思います。なので、ユウ様からのメッセージもね、やっぱりこの瞑想をしなさいっていうことだと思うので、お時間ね、皆さん作っていただけたらね、この瞑想法をすることをお勧めいたします。はい、今日もね、最後までご覧くださいましてありがとうございました。またね、来週の、金曜日、YouTube の方でお待ちしておりますので、よかったら見に来てください。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではね、また来週お会いいたしましょう。インスタライブもね、毎週土曜日19時からやってますので、よかったら遊びに来てください。じゃあね、バイバーイ。